からだよ。よっしゃ、上がった。やっぱりいると思って。はい、若しちゃん。はい、これは可愛いサイズなのでリリースします。はい、ありがとう。よっしゃ、来た。交換した一発目。はい、若しちゃん。はい、ありがとう。
これはいいサイズ。これサイズアップ。これサイズアップですよ。海水。ちょっと可愛いか。ちょっと逃がすか。はい、ありがとう。
これはちょっといいサイズだな。よし、これはいいサイズ。パッツンするか、これパッツンするか。パッツンしました。完全に群れがついた。ドライで出ると面白いんだけどな。全く釣れる感じがないな、ね。いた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 。おー、いいよな、釣れた。やった。だね。リリースします。
赤しと同じぐらいの大きさ。はいはい、ありがとう。はい、できました。うわ、でっけでっけ。でけえ。大山目、大岩だ。おっしゃ、大岩が釣れた。こりゃたまらん。35ある。でけえ。でかい岩だ。これすごいね。超でかい岩だ。うわ、推定35。うわ、すげえ。元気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 。はい、どんどん逃げてください。はい。はい、ということで、渓流フライフィッシングではイワナ3匹釣れましたね。いやー、本当はね、もっとやりたいんですけどもね、これからね、ちょっと山菜収穫のミッションがまだ残ってるので、ちょっとそれをやるまではね、どうにもならんっていう感じです。いや、一日ね、もっと長ければいいんですけども、母親が手ぐすね引いて待ってますので、そちらに向かいたいと思います。では次は山菜採りからは山菜採りに、あ、前掛け忘れた。前掛けなしで、まあいいか。取れる山菜をガンガン取っていきたいと思います。よいしょ。今ちょうど見つけたのがコシ油。コシ油発見。
鶏ゴロ取ってきます。よいしょ、この袋に入れるかな。いろんな袋あるからな。これこし油袋、あとはねこうポキッと折って鶏ゴロ、よいしょ。こし油、こし油だらけだな。こし油最近ちょっと収穫しちゃいますかね。まだそれにこれから膨らむって感じ。奥はまだつぼみが膨らみが小さい。こうなってくるとちょっとね、ちょうどいいんじゃないですかね。これだいぶ広がってきたやつ。こし油、これは立派なこし油ですよ。目の前にもいいこし油がいっぱい。これなんか最高ですね。これね、ポキッて鶏ゴロ、ほら殻の上ですね。トゲトゲ、これ間違えないようにね。漆とねすごく似てるので、トゲがあるのが殻の上。ちょっと伸びてるな、ここのは。よいしょ。大きいねこれ。おお、危ない。これぐらいだったらいけるかな。トゲがあるのでね、分厚い手袋とかがおすすめですね。このちょっと伸び気味。お、ここにはこし油がありました。じゃあこし油も取りましょう。あ、この辺こし油だらけだ。こし油、
この辺こし油の締めが多い。いいね。トゲ痛いのでね、トゲのないところをうまく掴んで、ポキンと、腰油もぐにっと曲げてポキポキと。はい、腰油もゲッチ。こんなもんかな、この辺は。タラの芽。トゲがねすごくてね、ここ。はい、タラの、はい、これね。ここはね、タラの芽の木だらけ。すごいですよ、ここ。あーし。早いやつはね、はい、これがゼンマイですね。いっぱい伸びてるのはこれ男ゼンマイってね、取らないやつなんですよ。この下にあるこれね、こんなにあって、ここではこの3本しか取れない。崖みたいなところにね、いいのが入るんですよね。こういう足場が悪いところに取れないから、どんどん太くなってるのね。しかもね、取れる手前が多いんだよね。はい、ゼンマイドン。よいしょ。さて戻ります。だいぶ全部は取れたな。ゼンマイはね、取るのも大変だけど、取った後の処理がね、これまた大変で、そこからはまたね、母親がやるんですけども、足が限界です。はいはい、ゼンマイ。今日収穫したもの、これから、
それでは今日も